はい、久保さんこんにちは。こんにちは。2000人ギター弾き語り2018年度、今年で何回目になるんですかね。今年6回目、7回目ですね。7回目ですね。はい、毎年神戸で開催されてます、神戸、じゃあ2000人ギター弾き語りイベント。イエ、あいにく天候はずっとね、雨が降ると降水確率も 60% と言われておりましたが、なんとか頑張って祈ってます。祈ってます。祈りの力で、今は一応曇り空ではあるものの、青空が少し、お、いいですね。青空が少し、少しだけ、少し分かりますかね。ズームしていただけると晴れ当たってます。はい。で、今年の2000人ギター弾き語りの会場はスマデラです、はい、スマデラさんですね。神戸スマークにありますスマデラさん、はい、今その参道に向かって歩いてます。由緒あるお寺です。由緒ある神戸を代表するお寺の一つ、大本山スマデラさんのところの会場、境内をお借りして今回2000人ギター弾き語りを開催させていただきます。よろしくお願いします。一応スタート4時半でもう間もなくスタート、最後にこのね参道を一緒に歩きながら、はい、心は胸が高まりますね。高まりますね。高まりますね。はい、ちょっとこの湯気橋を今渡るところです。はい、渡ります。そして二本をくぐればスマデラさんです。いよいよ踏み込んでいきますよ。すごい日本門ですよ。素晴らしい。うわあ、綺麗なお寺。ここでね、この風景からギターの人が何百人も上にいるかっていうのはちょっと想像ができないですけどもね。うん、そうですね。もうね、ちょっと皆さん楽しみになさってください。もう今回はあれですよね、特にあのギターにこだわることなく。そうですね、あの楽器やったら何でもいい。そうですね、そのなんていうんですかね、私名前も知らないような楽器を持ってはりますね。あ、そうですね。多種多様ですね。あれなんていうんですかね、鉄の棒がピヤピヤ出たやつね。なんか鉄筋みたいな、なんかこうアジアンなね、オルゴールがむき出しになったような。そういう、でも綺麗な音色してましたね。素晴らしかったですね。先ほど弾かせていただきましたけども、なんかちょっと面白い方も、あ、これはね、いつもね、来てくださる去年のスタジアムでやった時も協力いただきました。ありがとうございます。はい、今年もよろしくお願いします。2000人ギター弾き方ですよね。はい、ありがとうございます。楽しみにしています。毎年松崎で参加していただいております。イエイ、ありがとうございます。はい、ということで、もうこれ最後のこの階段を上がれば本堂ですね。そうです。はい、もうその階段上がったところですよ。わお、わお。今ね、副住職が歩いてらっしゃいますね。ああの、スマデラの副住職ですね。はい、歩いてありますね。今日はスマデラの副住職の般若心経と太鼓も楽しめてしまうというね。そんな、そうですね、やはり今までにない、やはりね、東日本大震災のチャリティーということもありますのでね、うん、祈りを込めるという、まあ、そういう意味で、スマデラ様にご協力いただいたという、まあ、そういう経緯がありますんでね、うん、非常に楽しみにね。あ、もうこうなんかこう人の熱気と声が聞こえてきましたか。どうですか。はい、お、あ、来ましたよ。どうですか。お、来ましたよ。到着。人だらけです。はい、久保さん、あの、改めまして、スマデラのスピードをご紹介ください。あの、副住職の小池陽人さんです。はい、小池陽人さんです。ありがとうございます。今回ご協力いただきましてありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。今ちょっとこれ放送してますんでね。あ、本当ですか。偉いことですよ。小池さんもギターで。はい、私マイギターで、はい、ファンキーです。あの、これ結構高そうなギター、濡れても大丈夫ですか。これは濡れたら困ります。まあ今日はもう OK です。OK です。はい、改めましてどうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。久保さん、会場ご覧になってください。お兄さん、主役のね、主役のお兄さん、お兄さんが今ちょうど正面にいらっしゃいますね。はい、どうぞ。こんにちは。こんにちは。こんにちは。見てください、この景色。はい、すごい、すごいですよ。もう雨は降らないはずなので、このまま続行したいと思います。はい、第8回2000人ギター弾き語り、まもなくスタート。南三陸。
集合写真も OK ですかね。大丈夫、この陣形崩して大丈夫ですか。
こうと思います。では準備 OK でしょうか。じゃあ先にあれかな、じゃあちょっと南半球コールを10回やってから一斉のでグループキャリコーチいこうかな。じゃあドドンドドンドンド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 ドン南三陸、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 南三陸。
皆さんこんばんは。今日はスマデラにお越しいただきましてありがとうございました。素晴らしい演奏で、仏様も喜んでおられるんではないかなと思いますけれども、ここはお寺ですので、最後にご本尊様に皆さん向き直っていただいて、手を合わせて帰っていただけたら、ご本尊さんもっと喜ばれるんじゃないかなと思いますので、よろしくお願いいたします。じゃあ、いいですかね。はい、はい。終わりのご挨拶ということで、先生、さようなら。